やあ戦友、アーキバス系列シュナイダーから君に依頼がある。早速だが説明に入ろう。惑星封鎖機構のルビコンにおける補給拠点ヨルゲン燃料基地を叩いてもらいたい。目標は採用にあるエネルギー生成プラント。これを潰せば、そうだな、連中の制圧艦隊の足止めくらいにはなるだろう。当該基地はつい先日まではベイラムのコーラル調査拠点だった。それが封鎖機構の艦隊襲来で一夜にしてこの通りだ。今回は基地に点在する燃料貯蔵タンクにも破壊報酬を設定させてもらった。連中を叩くと金になる、そう宣伝してくれるとありがたい。宣伝とはな。621、お前はマスコットではない。気を引き締めてかかれ。メインシステム戦闘モード起動。ミッション開始だ。封鎖機構の駐屯部隊を排除しつつエネルギー生成プラントを目指せ。コード15、所属不明機体と解析した。企業の雇用戦略とついて AC 短期排除執行する。道中の燃料貯蔵タンクにも追加報酬が設定されています。見つけ次第破壊すると良いでしょう。コード5、所属不明 AC 排除執行を開始する。見えるか621、ドーム屋根が目標のプラントだ。マーカー情報を更新する。目指して進め。コード5、所属不明 AC 狙いはプラントだ。排除執行、これ以上やらせるな。その機体構成、独立傭兵だな。解析はシステムが行う。迎撃しろ。リペアキット残数2。企業が残した情報を収集しろ。解析はシステムが。待て、コード15。報告にあった AC か、排除する。燃料貯蔵タンクの破壊を含め、せっかくです、引き続き追加報酬を稼ぎましょう。コード15。前衛は何をしている。対処するぞ。コード5、目標を確認。狙われています。回避を、レイブ。ボード3は地位、脅威が撃破されました。
特務機体一機撃破。まだだ、集中しろ621。も撃破しました。アーキバスめ、この展開も織り込み済みか。連中にとっては手のいい潜在だ。追加報酬はあまり望めなそうですが、他の傭兵たちもあなたに続いてアーキバスの依頼を受け始めるでしょう。アーキバスグループ傭兵企業担当、ベスパー8ペイターです。燃料基地襲撃作戦の完遂お見事でした。第4隊長殿からも伝言を預かっています。お聞きください。さすがだな戦友、君ならやってくれると思っていたとのことです。引き続きアーキバスグループをよろしくお願いします。